ゴン言うたけど、あのタイヤはすごくいい感じなんですけど、車がぶつかってますよね。はい、こんにちは、石郎です。今回の企画はブリザック VRX3 2年目ということで、まずはこちらご覧ください。今回はこの動画アフレコになるんですけども、今年もまたこのブリザック VRX3 を履く予定です。2年目、テスラモデル3に今シーズンもこのタイヤを履いて走ってみたいと思うんですね。はい、この動画覚えてますかね。これアイススケートリンクでプリウスで走った時の映像ですね。氷の上を走ったなんてもう僕初めてだったんですけども、今年もやるかもですけど、このブリザックの表情性能ね、これびっくりしました。ハンドル切って曲がっていくんですよ。普通なんか感覚的にハンドル切ったって曲がらずにまっすぐ行っちゃうみたいな、この速度で曲がるんですよ、氷の上を。そしてブレーキをかければ止まりますし、加速するっていうこともできちゃうんですね。本当にこれには驚きました。今これずーんと外行ってますけども、これももう壁なのにハンドル切ってますからね。これ一歩間違ったらドンですよ。なのにこんなに走れちゃうんです。そしてここで止まります。はい、そっから、はい、一瞬これキュンキュンキュンとこれ空転してますけども、進んでいくんですよ。そしてほら、クッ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 クと止まると、このね、あの、まあ、氷の上ですからね、普通止まらないですよね、なんかイメージ的には。だけどこのブリザックでは、まあ、表情する氷の上でも、まあ、もちろん安心っていうわけじゃないんですけど、性能がしっかりグリップするっていうのがお分かりになったかと思います。そして僕はこの後北海道に行くわけです。これ飛行機です。一番最初はオーラで北海道に行きました。そして今回この動画で紹介するのはテスラで北海道へ行ってます。はい、ここね、この雪、普通こうやって雪だったらどんなスタッドレスでもね、普通に走る分には問題ないのかなと思うんです。もちろんだけど、見てください、これ浮いてます。浮いてる状態でも進めるんですよね。そしてさらにこれを見てってください。これお腹すります。わざとお腹するところに持っていって、タイヤの荷重が抜けてるのに車が脱出できるんですね。これはタイヤのグリップ性能がなければもうその場でくるくるタイヤが回るだけで進まないです。見てください、ここでお腹すってドンと車が乗っかっちゃってます。乗っかっちゃった状態で行くと、タイヤのこうグリップ力っていうのは弱くなっちゃうんですよ。でもこれぐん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 多少滑りながらもしっかり脱出してるんですね。これは僕本当に驚きました。本当にあの、もしこれがタイヤが本当に性能が悪いと空転空転でそこから動けなくなるんじゃないかなっていうふうに思います。これではスムーズにいけた動画、もう一度普通の再生で見てください。いきますよ、これです。普通に走れちゃってるんですね。はい、どうですか。ここは僕は本当にすごくビクビクはしましたけど、実際乗ったらあれ普通に走れるじゃんみたいな、ちょっとかなり感動しましたね。なのでこういうカーブなんかも全くなんかこう怖いっていう感じがしないんですね、これ。まああの、もちろんね、ここの雪道に慣れてる方だとこんなの普通じゃないって思うんだと思うんですけど、僕らまあ名古屋に住んでる方とか太平洋側に住んでる方っていうのはなかなか雪を経験することがないんですね。そうするとやはり普通に怖いっていうのが思うんですけども、乗ってみるともう雪道走ってるっていうは思えないぐらい安定してる、そんな感じを印象受けました。アイスバーンとかそういう性能を見たいっていうことで、僕この時実はアイスバーンを探しに行ったんですけども、なかなかご覧の通り見つからなくてですね、ちょっとどうしようかなみたいな感じでいろいろ行ったんですけども、ちょっとアイスバーン、おー、ここきついわ、氷の上だわっていうところは残念ながら見つかりませんでした。そして
まあ、前のオーラにも言ったように中山峠の方に走ったんですね。これでもこんな状態のところです。ここだとまあ結構安定で、雪道を知らない僕でも普通に走れて、このスタッドレスのブリザックの性能の良さっていうのを感じることができました。ではじゃあ他の皆さんはどんなイメージをされてるんでしょうか。あとうちの YouTube のコメントとか、ブリヂストンのホームページで紹介されてるお客さんの声とかを一回見てみましょう。はい、 VRX 買いました。見た目、見た感じめっちゃ良くなってますね。あの坂で3人おった状態でほぼ停止すれば登れなくなる人が多い。意外と坂道ですよ。いや、意外と坂道。意外と坂道。肉です、肉です。さあ、登るか、登るか。すごい坂道。おお、アドベンチャーフィールド思い出すな。これ、登る本当に。登る、登る。多分ね、いい？あ、怖い怖い、マジ？お、登ってく。怖い、マジ？うん、社長がビビるの珍しいいや、だってさ、わかる？雪でそんな速度、もう止まる寸前まで速度落としてスタートなんてさ、なかなか登らんかったらもうアウトよだけど登れてしまってる。加速の仕方をよく把握してる感じがする。タスクの山本さん上手でしたね。でもこれ止まった状態で加速っていうのは本当にタイヤの性能ならではではないんでしょうかね。スタッドレスってこんなに性能上がったんですね。 FF でこんな道即チェーンのイメージでした。本当に FF でこんな走りができちゃうっていう、本当驚きでした。はい、すごいよ。あのスタッドレス欲しいよ。本当におすすめです。私もスパイクタイヤが禁止になってからずっとブリザックのお世話になっております。 MZ シリーズから VRX シリーズまで国産タイヤではダントツの性能性がありますね。北海道もテストドライブお疲れ様です。見てるだけでとても寒そうだなと思いました。自分も VRX2 を履いてるので次は VRX3 にしてみたいなと思います。次の動画も楽しみにしてます。ありがとうございます。今年もやりますよ。はい、次はブリヂストンさんのホームページのお客様の声です。さすがブリザック、氷も大丈夫でした。助かりました。雪道バッチリでした。しっかり止まる。以前使っていたブリヂストンのタイヤよりも性能は随分とよく信頼性を感じた。期待通りで素晴らしかったです。値段の価値はあると思いました。ブリザックシリーズ全て履いてきましたが進化がすごいですね。やはり一番いいグレードのタイヤなので表情の性能は確かでした。ロードノイズが静かだ。ドライ路面でもタイヤの柔らかさがそこまで気にならない。効きはとても良い。はい、これね、僕も同感で、ロードノイズがほんと静かなんですね。スタッドレスといえばもうちょっと音が大きいかなと思ったけども、ブリザックは本当にスタッドレスの中では静かな方だと思います。いつも動画拝見させていただいております。ありがとうございます。私はスパイクタイヤから BS の PM シリーズ、 MZ シリーズ、レボシリーズ、 DM シリーズ、 VRX、 VRX2 と使用してきて、すごいですね。本当に VRX3 はすごいなって思いました。こういうね、昔のスパイクタイヤから履いてる方のコメントって非常に参考になりますね。ありがとうございます。でも皆さん、急のつく運転は普段もそうですが、雪道、圧雪路面、凍結路面では絶対にしないように、安全運転でスノードライブを楽しみましょう。いや、本当にこれ素晴らしいコメントです。ありがとうございます。あの、もちろん本当にうわこれすごいなと感じても、あ、だったら全然余裕じゃないのって思って油断するのが実はこれ事故の元なんですね。皆さん、安全な雪道ドライブをお願いします。はい、ってことでね、在庫がなくなるときはなくなるんで、寒くなる前に、雪予報が出る前に、もう準備しておいた方がいいと思いますね。そして、大幅にラインナップも増えたそうで、今シーズンは SUV なんかでもレビューできると面白いかもしれませんね。次回もお楽しみに。